おはようございます。今日から2日間。はい。あ、もちろんだけ。よくしようね、まず。優勝報告。はい。挨拶を伺いたいと思います。はい。全日本シングルスの、まあ、優勝報告とか、まあ、いろいろ諸々の大会の結果報告をちゃんとして、まあ、日頃サポートしていただいているのもあるんで、しっかり気持ちを伝えたいなと思います。はい、はい、お願いします。はい、お願いします。まず、1社目はどちらでしょうか。はい、ダンロップさんです。はい、お願いいただきました。お世話になってます。はい、はい、じゃあ行ってみましょう。はい、お願いします。なんかまあ、いろんなタイプが NTT の名前です。あ、青春で。優勝おめでとうございます。ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。いいですか。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、綺麗な花です。これ抽選でなんか当たるんですか。そうですね、はい、抽選で。どっからの申し込みですか。ツイッターですか。ツイッター、はい、ダンロップさんのツイッターになります。はい、よろしくお願いします。コマンドに目つぶってた、見てない。ちゃんと優勝おめでとうございます。ちょっとメッセージを入れたやつをちょっとまた後日、やった、お送りします。あ、ちょっとこれ嬉しいですね。すごい。次は豪勢さんの方に挨拶報告、あの結果報告と挨拶の方をさせてもらいに来ました。はい、行ってきます。おっと、いや、社外人と天皇杯の真ん中なんで、スケジュールは結構過密になるところだったんですけど、まあ、僕らへの集中に集中できるようなスケジュールにはなったのかなっていう、まあ、プラスで考えればそういう感じですし、まあ、国際大会の現在の準備ができる期間が伸びたと思えば、まあ、プラスなのかなと思って。開催されることだけを願って準備だけしています。はい、ということで最高ですね。ソフトテニスマガジン。はい。持ってます。よろしくお願いします。今動画の。このガットですね。はい。僕が今使ってるのはこのガットです。ぜひ。お試しください。これどういうところがおすすめですか。これは、僕の中でちょっと柔らかめなポリではあるんですけど、 1.23 で細い分しっかり球弾きもできて、まあストロークもボレーもそうなんですけど、なんかしっかり自分の狙ってる深さとかスピードを自分で操れるってとこが僕の中で気に入ってる部分です。まあぜひ一回打ってもらって、ポリって硬いイメージがあると思うんですけど、そんなにすごい硬いわけでもないので、しっかり高校生とかでも全然使えると思うんで、ぜひ試してください。はい、はい、2社目お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。豪勢さん、社長さんも、はい、本当に、まあ、全日本シングルスとかもその他の大会の結果報告をさせていただいたんですけど、本当に、まあ、豪勢さんも温かく迎えてくださって、そして、まあ、素敵な、まあ、ちょっと言えない部分のサプライズとかもいろいろ用意していただいたんで、ちょっと今後これちょっと言いたいけど言っちゃダメですね。そうですね、まだ言える部分ではないんですけど、本当にまあ自分自身もまたこれから頑張っていきたいなと思います。はい、またよろしくお願いします。はい、お願いします。お疲れ様です。お疲れ様でした。おはようございます。はい、優勝報告2日目、はい、今日は大阪ではなく東京に来ました。はい、ここは御徒町から徒歩5分ぐらいのところなんですけど、はい、まずどちらから。今日はまず米津さんの方に
優勝報告と挨拶とさせていただきに来ました。はい、ユネックスさんといえばラケットと、ウェアですね。そうですね。この辺をご提供いただいて、はい、お世話になってる。そうです。いろいろ、まあ、ラケットとか本当に自分にとって必要なギアの一つなんで、本当に昔からお世話になってる会社になります。はい、じゃあ行ってみたいと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。おはようございます。おはようございます。ちょっと今日綺麗バージョン、綺麗バージョン。あ、ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。ことを考えた上でのことだったと思うんですけど、うん、まあ、いきなりこういう結構結果続けてやめてるっていうのは、まあ本当にサポートしていただいてユネックスさん、なるほど、皆さんのおかげで競技専念できてるっていうことにあると思うので、ありがとう。なんかピースでもしてもらってありがとう。はい、行きまーす。そう、16秒いったら、まあ、見ないな。あ、そう、そうそうそう、まだずっと16秒。そうなんだ。16秒。めちゃめちゃ意外。6年ぐらいあって、高1からずっとベスト16だったんですよ、大学。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様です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 。屋上の上の特選みたいなのをごそうになってましたね。なんかやばかったです。季節のお任せの最高な12品をいただきました、うん、昼なのに夜みたいな価格でしたけど、ちょっと食い食べ過ぎ、美味しすぎて、はい、お寿司ありがとうございました。はい、ありがたい限りでした。はい、ありがたいです、はい、じゃあ次行きたいと思います。はい、行きます。最後4社目来ました、はい。はい。アシックスさんでお願いします、はい。アシックスのシューズはどうですか？最高ですね。最高ですか？本当に、なんだろうな。この前の、まあ、全日本シングルスもそうですけど、みんな結構足クタクタで、結構足とかテーピング巻いて痛そうにして、なんか僕は万全な状態で最後まで走り抜けて、本当にアシックスの靴を履き出してからも怪我も一切ないですし、足への負担というのはすごく変わって、なんかまあ結構周りの他の一般の方もアシックス入ってくださってるのを見かけるんで、それは僕としてもすごく嬉しいですし、またアシックスの皆さんをこれからも皆さんに伝えれたらなと思います。はい、じゃあこの後も行ってきましょう。はい、お願いします。じゃあよろしくお願いします。じゃあよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、すごい、ありがとうございます。ありがとうございます。改めて優勝本当におめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。いいえ、すみません。こんな素敵な感じで言うてくれる。ありがとうございます、本当に。ありがとうございます。じゃあ、今日も、膝上で撮ってるんだよ。もうちょっとギュッと 入りますか。お疲れ様でした。です。先日の、ダンロップさん、はい、ボーセンさんと、はい、今日のヨネックスさん、はい、そしてアシックスと、はい、アシックス様の合計4社、はい、用具使用契約いただいてサポートいただいている会社さんもあったんですけども、はい、どうでしたか？いや、本当に温かく本当どの企業の方も迎えてくださって、本当に今回全日本シングルスというタイトルを一つ取れたことは僕にとってもすごい大きなことですし、まあ、まあ引き続きこれから国内の大会もあるので、しっかりそのまた新しいタイトルを取れるように精一杯頑張っていこうかなと思ってます。はい、ちなみにアシック様からいきなプレゼントがあったみたいなんですけど、はい、ちょっと見せてもらっていいですか？そうです、こちらのスニーカーになるんですけど、こんなのあるんですね。これテニスじゃなくて普通に？そうです、これテニスシューズとかランニングシューズじゃなくて、はい、本当普段のシュークで履くようなスポーツスタイルっていう
これデニム生地のやつですね。そうなんです。でこれ今回プレゼントをしていただいたのが、まあ、このデニムの生地なんですけど、はい、岡山の岡山デニムっていう企業の靴なので、まあ、僕が岡山出身っていうこともあってこの形で素敵なプレゼントサプライズをしていただきました。でさっきもお寿司ご馳走になったりいろんなところでお花いただいたり、はい、そうですね本当にありがたいことばかりで、はい、そしたら、6月は、全日本のミックスがあって、はい、西日本はいつですか。西日本は7月の1週目の土日ですかね、はい、また暑い中大会続きますけども、はい、活躍期待してますんで、はい、よろしくお願いします。はい、頑張ります、はい、バイバイ。ありがとうございました。ありがとうございました。